金払った。え、払った？払ってない。あ、払ってここでマッサージ、フットマッサージします。30分。おいおい。最後まで太陽がこぼれるカーテンの向こうからわずかに青い夏が差し込む青春の向こう側僕らずっと憧れるだけの順調で単調な人生にさよならをしてどうか今からこんな夏の魔法にかけられてしまいたい今すぐに今すぐにどうか長い長い夏の初め連れ出して手を引いてくれよ夏の最後までサマーソング僕ら連れて色めくまって浮つく心の果てくたびれたれ忘れてあの夏の近くまで太陽が落ちてくあの空の端から大きな星たちが満ちてくあのビルの上から僕らそっと手を伸ばしてみる繊細で不安定な感情が溢れ出してたいつか終わってしまうから君の横顔を見てた天井のプールまでの道眩しいアスファルトサイダー弾けていく過ぎ去っていく日々が恋しいいつか忘れるなんて寂しい今しかないみたい青い夏を愛したい今すぐに今すぐにどうか長い長い夏の初め連れ出して手を引いてくれよ夏の最後まで今すぐに今すぐにどうか長い長い夏の初め連れ出して手を引いてくれよ夏の最後までサマーソング僕ら連れて色めくまって浮つく心の果てくたびれたれ忘れて同じ夏はないからこれな。ソースはいらない。Qua ci sono anche altri colori, è verde qui davanti. かわいいな。Ah no, no, sono gli stessi. めっちゃかわいいな。ジョイ。醤油。醤油。へえ。うわ、かわいい。あ、はい。豆。あ、これもカップから入る？これしたらちょっと強くなるん違いますか？
かわいい。380。かわいい。あ、どうやろう。これかわいいない。ちょっと清楚。すごいカメラですね。これ1個買いました。行きましょう。さよなら。セブンイレブン。こっちで。あっつー。かわいい。あ、オッケー。あ、コップンか。イエーイ。見て。ベビー。オッケー。見て。どう。かわいい。かわいい。持ったか。280円。欲しいのあるんですか。300か。1200円。100バーツ。400円。500円。430、40円やね。何飲むの？マンゴー？マンゴー、マンゴー。Orange? あれマンゴー。あ、yes, yes. Mango only or mango mix passion fruit? これにしようか。パッションミックス。オッケー。これ2。One. Two. 80。このジュース、これが79バーツです。いっぱい入ってます。マンゴーにパッションフルーツ。どう？はい、何個？何個？これ。すごいやん。マサラ？5スター？美味しい。グレゴロ。見て、女の子やったらさ、面白いな、可愛いな。漏れるシャメとって
今日は私がヒロイン伝説作るレジェンドになろうウルトラバースデーパーティーウルトラバースデーパーティー過去最高の私更新今日もできるは何か愛よ愛変は今日は私がエブリシングはい、わかりました。フライテストテロにコラボレート龍二君、そんなことない。今にできそうなな、これ今。本当やレゲエかっこいいな。アフロがね、どう？運動かわいい。うわ、足で上げて。めっちゃかわいい。あ、いい？めっちゃかわいい。いや、かわいい。How much? 700. 700. Thank you. え 600. Stop, すみません。Thank you. 500? 500. かわいいよね。5 Thank you. えらいかわいい。とりあえず3階フードコート行くの、見てみようか。暑かったね。いっぱいあるね。誰かがこの2色美味しいとかって言ってた。カリカリチキンと普通のカオマンガイに蒸した。今食べとった人、ラーメンの取ってこんなん。ラーメンのこれ。今こうラーメン食べてた。この器で。うわ、まだ広い。まだ続いてた。なんだこれ。魚。ガパ行く？ガパを行こうか。一つ。はい。Thank you. これだけでまた。あ、これさないか。はい。星いくつ？辛い。辛いです。辛い。めっちゃ辛い。はい。何しますか？え？マッサージ？何しますか？ここでマッサージ、フットマッサージします。30分。ไม่เป็นไรโอเค私人が来たら言うん違う。いらっしゃい。いらっし今すぐに今すぐになんか長い夏の初め連れ増やして手を引いてくれよな
こぼれるカーテンの向こうからわずかに青い夏が差し込む青春の向こう側僕らずっと憧れるだけの上々で単調な人生にさよならをしてどうか今からこんな夏の魔法にかけられてしまいたい今すぐに今すぐにどうか長い長い夏の初め連れ出して手を引いてくれよ夏の最後までサマーソング僕ら連れて色めくまって浮つく心の果てくたびれた霊忘れてあの夏の近くまで太陽が落ちてくあの空の端から大きな星たちが満ちてくあのビルの上プレートがレコード版ぐらい。僕らそっと手を伸ばしてみるこれ見て日本のほら感情が溢れ出してたいつか終わってしまうから君の横顔を見てたかわいい。これで390バーツ。これサイダーだけのやつでいいの。眩しいアスファルトサイダー弾けていく過ぎ去っていく日々が恋しいいつか忘れるなんて寂しい今しかないみたい青い夏を愛したい290はゆ This one 490. 今 This す one ぐに 3. 今すぐにどうか長い長い夏の始まりでもこれは普通のやつ。夏の最後まで今すぐに今すぐにどうか長い長い夏の始め連れ出して手を引いてくれよ夏の最後までサマーソング僕ら連れて色めくまって浮つく心の果てくたびれた霊忘れて同じ夏はないからそうそうそう。ちょっと待って。いいな、でも。いいな。いい根性。かっこいいね。王様気分です。最初に春巻きが来ました。どうですか。どうですか。ダメ。あ、ダメなんだ。全然取れて
げないで。ああ、春雨好きやからこれはうんうん言うた。うんうん言うた。まだ刈らないから。ああ、よかった。はい、次はパッタイです。高級パッタイです。唐辛子発見。美味しい違うかな。外れやったからさ、美味しいパッタイが食べれるな。ต้มยำสุกค่ะ あー、なんでトムヤムクン。トムヤムクンまで来た。ここも。ちょっと待って。さっきどうか。高級パッタイはいけるのか。うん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 。あ、そうなんや。やっと出た。何個ですか。わお、マジですごい。さすが高級ホテルのパッタイ。星5つまっさら出ます。次はトムヤムクン。トムじゃないな。トムヤムクンはダメですか。トムヤムクンはダメ。あ、ノンスパイシー言ったのに。そういう問題じゃない。そういう問題ない。星。酸っぱいような 0.5。いえいえ、そう。今までで初めてやね。これがタイのタイ米。あ、もう匂いがする。食べてなくても。ダメ。米はダメ。そうやね。ボケてるけどこれ。ボケてる。早く通って。開ける。5分か。早く。Thank you。最後のデザート。さっきの伝統ダンスの余韻が残っております。どう？おいしい。おいしい。星。バニラ？ココナッツ？バニラ。เจ้าเฮ็ดผู้เกียร์หรอบ่ว่าแล้วมันอยู่ในล็อกเกอร์เพิ่นอันนี้โอเค オッケー。はい。へえ。これこれは？大丈夫。日本語わかんない。すごい。チャンネル登録お願いします。バイバイ。チャンネル登録お願いします。